能登半島地震で隆起した道路を復旧しようと、新潟市は住民への聞き取りを始めました。地震からあさってで半年を迎えますが、液状化の被害を受けた新潟市西区では、今も至る所で道路が隆起したままとなっています。復旧に向けた測量などを進める新潟市は、道路の高さを調整しようと、今日から周辺の住民への聞き取りを始めました。やっぱり道路決まらないと、多分いろいろと進まない部分はあるんで、早めにしていただければありがたいのはありがたいですね。復旧する坑道の延長はおよそ36キロあり、早いところで今年の秋から着工する予定です。